左遷確保だ手応えありですな。我が敵を撃て。
様。この大事なですが、黙れ。もういい。
様、ここは我々ゾルム、我々には帰りを待ってく。部下を見、わしの父は同じ思い。どんな時でも逃げ。そうでした。我が敵を撃て。